友への小部屋へようこそ。気づいたらプロになってました。はい、今回も横山プロです。よろしくお願いします。前回まではその進学するまでの話聞きましたけど、いつこのそうですよ、ね、プロ行けるかもと思ったんですか。そうですよね、私が大学1年生の時に宮里愛ちゃんが高校3年生でプロな、うん、宣言してプロになりました、うん、あの宮城で。そうです、あの優勝した時の、はい、うん、で宮里愛ちゃんとはやっぱり中学生の時からまあ同じような試合に出てたので友達で仲良くしてたんですけど、一度キャディーをさせてもらったんですね、プロになってから彼女が。で初めてその女子プロの試合を見に行った、見に行くというか、まあロープの内側でやらせてもらった時に、ああこういう人たちがいて、こういうレベルでゴルフやっててっていうのが見れたことが一つと、その後に大学3年生の時に学生の大会で日本一になったんですね、うん、個人戦 で、うん、でその時にあここまで10歳からゴルフ始めてますから十何年ゴルフやってきて、もしかしたらなんか一度受けとかないと30歳ぐらいになった時になんか後悔するかもしれないなと、うん、もうすでにその時周りの昔から知ってる子たちはプロになってましたから、うん、高校卒業して日本一になったし一度受けてみたいかなっていうので親に言って、うん、だからやっぱりプロテスト受けるのとってもお金がかかるので、うん、1回だけだよっていう風な約束をして、うん、1回だけ1回だけプロテスト、はい、まあ後悔しないためのテストだったね。記念受験的な。あ、そうですそうです、今まで頑張ってきたね、じゃあちょっと受けてみようかみたいな感じです、うん、どうですか、順位的に簡単に合格ですか。2位ってか1位タイで合格しました。すごいですか、はい、きっちりそう記念で行って全然緊張しなくて、はい、最終日の最終ホールの最終パットが一番で急に緊張してきて、はい、で打ったらクルンって一周して入んなかったんですよ、はい、それでタイになっちゃったんですね、はい、そうすると最終日のスコアがいい方が1位扱いなんですよ、うんうんうん、でそれが服部真由ちゃんがそれでだから同スコアなんだけど1位通過は彼女、うん、で1位通過すると後半の残り私たちの時は多分20試合ぐらいありましたけど、うん、十何試合を服部真由ちゃんが出れる、うん、私は出れなかったんですね、うんうん、でそこでやっぱりすっごい格差があるわけです。当たり前ですけど、うんうん、スポンサーさんがつくのもそうだし、うんうん、でそこでなんかこう急に怖くなっちゃって、うん、その一打の重みを初めて、うんうん、ゴルフ人生で初めて知って、うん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 、そこからちょっとパタイプスになって、うん、そこから苦労が始まって、うん、知らなきゃもう感じなきゃよかったですね。そうなんです、あの野球でもそうですけど若いうちにギャーって行く人いるんですけど小技知らないから、俺も最初そうだったけど勢いに乗ったら怖いんだよね。でも小技知るとあれ余計なことまで考えて、ね、そうなんです、うん、そこで、師匠をお願いして、うん、宮里愛ちゃんのお父さんにお願いして見てもらいたいですっていうことを言って、うんうん、そこからまた一からやり直しっていう感じで、でそれまではまあ学校の先生もいるけど、まあ、独学で感じてきて、そうです自分と、はい、でそこで小技知って、はい、宮里さんのお父さんに入って、はい、この話自習です、はい、いい感じの流れでしたね。いやこれ行きたいんですけどね、ちょっとお時間が来てしまいまして、はい、ということで、はい、恒例の、最後に佐々木の一言です。好き勝手やってたら簡単にプロになれました。ありがとうございました。遠からず。